こんばんは、かつのりです。今日も食事の内容と体重の変化を。こんばんは、かつのりです。今日も食事の内容と体重の変化を記録投稿していきます。軽くさっき体重測ってみたんですが、昨日よりもまた増えてますね。全くあの量で増えるというのはちょっと不可解なんですが、体重 57.3、 体脂肪率 12.9、 体重 57.3、 体脂肪率 12.9、 基礎代謝 1346、 内臓脂肪レベル5、筋肉量 47.3、筋肉量レベルマイナス2、推定骨量 2.6。 昨日たったあれだけしか食ってないのになんで太るんやろ。よほど運動量が足らんのかな、基礎代謝が落ちすぎてんのかな。白ご飯です。梅干し冷ややっこです。これサムネイルかな、梅干し冷ややっこ。梅干し半個分を冷ややっこに伸ばしてるという形ですね。わあ、信じられへんぐらい体重が増えるなあ。ろくに食ってないはずやねんけどなあ。ほんと食べてないんですよ。ウインナー5本ともやしのもやし炒め、卵 L サイズ3個の目玉焼きで、冷ややっこ、かつお節と醤油ですね、昨日の場合は。で、白ご飯、これだけ、1日これだけでなぜ増えるんだ、体重が。水分の取りすぎか、塩分が強すぎて、塩分を薄めるために体の中から水分が出ないのか。まあ、脱水症状にならないように意識して、ガブガブ、水分は取ってます。本当に意識して多め多めに取ってますから、そのせいだと言われればそのせいなんですが、それにしても、なんでこんな増えるんやろう。不思議ですね。腹筋の症候、甲状腺機能低下症でむくんでる。腎臓とか肝臓が悪くてむくんでるということも、可能性としてはあるんですが、あるんですかね。ちょっと信じられない。便図もあったんですよね。まだ膨満感があるので、綺麗に全部便が出たっていうわけではないと思うんですけど、ちゃんと便通があります。だから、何日も、一週間も便秘して出てないから太ってるっていうわけではないですしね。参ったな、理由がわからんな。太ってる理由がわからんちゅうのが困るんですね。はい、目玉焼きです。はい、以上です。昨日とほとんど同じです。冷ややっこの内容が、かつお醤油冷ややっこから梅干し冷ややっこに変わっただけですね。はい、今日はこれで終わらさせていただきます。ご視聴ありがとうございました。失礼します。